ハワイグラップリングアンリミテッド EM 井上実の弟とですね、はい、まあ、プロシューティング の、 あのライトヘビー級1位のエンス井上選手がついてますね、はい、で逆にあのナルス選手のセコンドにはそのイーゲン選手を、はい、判定で破ったことはまだ高坂選手ですね。なるほど、そんなついてますね、はい、そうですね、面白い対戦になります、はい、さあこの成瀬正幸、ご覧のようにだいぶ髪も伸びてまいりました。そうですね、これがまた違う印象を抱かせてくれます。このイーゲン選手早いですよ、タックルが、はい、ね、グランド引っ込むまでが。ハワイのグラップリングアンリミテッド、イーゲン井上、年齢は65年の6月4日、31歳になります。ハワイ出身、エリオ・グレイシーの次男であります、ヘウソン・グレイシーに師事しまして、ハワイ州のブラジリアン柔術選手権優勝、パンアメリカンブラジリアン柔術選手権2位の実績を持ちます。他にもですね、空手、テコンドー、ハプキドー、そしてウィンチャン、ムエタイ、ボクシング、剣道、あらゆる格闘技をね、習得してるわけです。そうですね、まあ、その中の特にある柔術ですね、はい、ね、そのヘルキック、ハワイの柔術チャンピオンになってますからね、うん、蹴りいいですね、今まであまり蹴り見せなかったんですけども、はいはい、ただあれは誘いという可能性はありますからね、うん、あまり乗らない方がいいかもしれないですね、うん、お互いにここで大きな勝これを待っていたような感があります。ナルセ・マサイキ、この辺うまいところです、組みに行った、勘抜き、外からグッと太くなりました。ナルセの腕が絡みついていきます。この至近距離から右フックを打っていきます。外に来ましたね、倒しましたね、さあ上になった、マウント取りました、ね、マウントポジションを取りました。こう、あーと拳は使えない、拳は使いません、今自分でも気がつきました。さあ首を締めに来ました、頸動脈です。あ、完全に頸動脈を掴むような、押し付けるような感じで、そうですね、しかしこれはすぐに次の展開に移ります。大丈夫でしょう、イーゲン井上はこの成瀬選手については何も知らないと言っていました。そしてこのリングスタイルについてはちょっと戸惑いがあるようです、うん、シューティングと柔術の中間と言ったらいいんだろうかと言っていますが、さあバックを取りましたが、これはもう完全にボトムロープの間際です。どうでしょう、感じとしては大丈夫そうですね、ペースで、いや、おっと、いや、スリーパーですよ、スリーパーですね、左手を使いまして成瀬の顔をぐっと曲げるような感覚がありました。ジジの選手はああいう力技を使いますからね、相手の手をぐっと片手で上げて差し入れるっていう、後ろからスリーパー、これはブレイクになります。この試合をさばいているのは北澤さんです。いや、伊藤さん、かなり趣がいつものリングスと違いますよね、この試合はね、また新たな選手だなというところです。うっと、ミラッパーが左にタイミングで倒れました。ぐっと顔を押さえつけておいて次の展開行こうとしたんですが、成瀬の動きが早い。成瀬はこのイーゲン井上に対して非常にうまいと言っています。そういう評価、非常にキレのある選手だと言っています。そうですね、あの高坂選手とも本当、まあ、判定で負けましたけども、この実力は本当五分五分ですからね、あのスタミナがただですね、イーゲン選手はあまりなくてですね、はい、まあ、スタミナ勝ちっていう感じがありましたね、高坂選手の。自分自身もあの生徒に教えてもいるらしいですね。そうです、自分の道場を持ってますから、はい、グラップラーズアンリミテッドですね、はい、日本ではこの選手ギブアップ負けはありません。ですから成瀬選手は俺が今日今晩ギブアップ負けをさせてやるとこう言っていました。ガードポジション、ね、ガードポジション下になっているイーゲン井上、このように足を絡みつかせるのがガードポジション。そうです、これから成瀬の攻撃をこれで封じているわけですね。そうです、はい、もう 前に来ればですね、足でグッと押して後ろにしたりとかですね、相手の体を後ろに持ってったりとかですね、ただ攻めきれませんよね、奈良選手、今日はこの7試合目8試合目この後に出てくるバーリトゥードルール、こういった戦いぶりがもっともっと出てくると思います。上から締めに来ました、まあ、ガードポジションを取って最後に相手の首を抱えてしまって、これはもう、バーリトゥードではもうちょっと定石ですね、これ、伊藤
井さんはそのバイトゥードルール、はい、アルティメット、まあ、何でもありのルールっていうのはどうですか、はい、ご覧になったことあるんですか。ビデオでしか見てないんですけれども、はい、あのこうやって生で見ると面白いですね。あの攻撃と攻撃がいつもつながってるって感じがするのが楽しいです ね、 ね、攻撃防御攻撃防御じゃなくて、はい、次の攻撃がもう防御を兼ねてるみたいな、このスピーディーはでもナルセがついてってるというか同じまでやってますよ ね、 ね、本当ですと上を取るとこのパンチに移行するんでしょうけどもね、この絵はリングスルールで戦っています。グラウンド状態でのもちろんパンチは禁止されています。肘を押し付けますナルセ、相手のこの腕を開いて何かしようとしていますがなかなか攻めきれないですね、ガードポジション上手いですよ、さあ足首を折ったスタンディングに移行します。足を取ってひっくり返そうというのかボストンクラブか、危ないですよ。あ、これ逆にマウント取られる可能性ありますよ。ああ、なるほど、下から攻めています。イーゲン井上首を取っています。ガードポジションから危ないですよ、危ないですよ。おっとアキレス腱固め、今取ろうとしたんですがアキレス取ったか。だから柔術の選手の特徴っていうのは、はい、もう両足を手のように扱うんですね、はいはい、今も本当ナル選手が足を取ろうとしてもすぐ突き放しましたね、足で。この相手が柔術の選手だということで成瀬選手もご覧のように素足です。これが基本ですもんね、そうですね、ちょっと本当滑るの嫌なんでしょう、はい、それと今も言いました足をいかにも手のように扱わなければいけないと、はい、 そうですね、そういった、まあ、密着感、自分の皮膚感でしょう。いいですよ、いいですよ、成瀬選手、はい、きついって言います。このめちゃくちゃ展開でなんと上になるのが柔術のいいところですが、さあその上になった、そして地面にガーッと滑った、振り落とされたか、今のになって後ろから締めようとした成瀬正幸、今のが落とされたわけですね、滑ったのもあるかもしれませんが、ああまだ軽度メイクです。この拳で、これ拳ではないんですか、掴むような感じなんでしょうかね。そうですね、珍しいですね、あれ見たくないですね。首の両方にあります頸動脈を締めに来ます。立派な技です。山本選手もセコンドに来ましたね、はい、ナルス選手、今セコンドの方が怖いくらいですね。そうそうたる、まあ、メンバーが出てまいりました。青コーナー、まあ、機会があったらご覧いただきたいと思いますが、山本、今日の名イベンター山本、そして高坂、反対側にはエンセンですからね、拳ですね、拳として拳ですね、これね、はい、これは見たことない技です ね、 ね、力が集中するってことですか。そうですね、やはりあの自分の拳と拳で、あるいは蹴り玉を挟むような形で締めるんでしょうね。あ、これやってるとスタミナだいぶ奪われるでしょうね。そうですね、やると、はい、ここで北澤レフリーがブレイクをかけました。イーゲン井上、この成瀬相手に、ここまでは、まあ、成瀬もよくついていく、小林さん、ハイキックちょっと気をつけたらいいですね。ゴブゴブといった感じがあります。互角パックにいった、読んでいました。イーゲン井上、危ない、危ないですよ、あと後ろ、あと上手いですよ、上手くかわした、上手くかわしました、笑ってます、成瀬正幸笑った、にやりと笑いました。いいですね、成瀬選手、落ちてますよ。糸井さん、今のこの白い歯どう見ますか。あの いい意味でこう悪っぽさが出てきましたね、やるなというところでしょうね、楽しんでやってる感じです。あ、スリリングの試合ですね。楽しんでるし、自分でもこれスリル感、危ないかったというのもあるんでしょうね、一つね、この危険な試合を楽しんでる感があります。成瀬正幸、イーゲン井上、この間合い、成瀬選手、やはりあのこういった他流試合的な試合で光りますよ ね、好きなんですね、実験リング以来、はい、この微妙な間合いがまた何とも言えません。最初はこのスタンディングからキックで始まったこの試合ですが、いつの間にかずっとグラウンド展開していまして、アウト、右の上でクロスに入りました、インサイドから入りました、うまいですね、この辺成瀬正幸、右をヒットさせていきます。なんかこの席にいるより応援したいな。どうぞ声を出してください。いや、やりから当たってません、スウェーバック、やりから右ヒットした、そして右、左、お湯仕掛けます、ダウンか、これはダウンです、ダウンを取りました。この辺のショートの扱いは鳴らせる方が
です。一瞬のようです。目に入ったのか。ちょっと目をこすってます。目に入ったかもしれません。この間に今日の計量をお伝えしてみましょう。成瀬は今日の計量 89.7 キロ、井上は 87.5 キロ、 2.2 キロ成瀬が上回っています。私も入る、分かった。焦点がちょっと目に入ったようです。いいですね。気をつけて。目線ちょっとかなり大きいでしょうね。十分な間を取りました。組み入ったところガブった。いいですね。おー、取り上げましたね。そして B、 イゲも行った。井上どうする。右振りました。成瀬は膝を上げていきます。イゲクロス、クロスカウント当たりました。左を返す。また右のクロスカウント、クロスレッド入れた。そして今度は膝です。ボディを返します。イゲ井上壮絶な投げ合いになりました。バックを取った。中にイクロが、いや珍しい。虫で行ってしまいましたので連打しましたからね。またね、反則負けを取ったようですね。お前が指に入れた、指入れたからかって言ってるのかな。そんな感じかもしれませんね。今アピールしています。第2試合、成瀬正幸対井源井上。この試合はリングスルールで行われています。グラウンドポジションにある選手に対して拳による打撃は禁止です。まあ、それによりまして反則勝ちを取りました。成瀬正幸反則勝ち、11分51秒。なんで日本人にはあんまりいないけど格闘家っていうのは切羽詰まるで平気で汚いことできるんですかね。自分で自分の顔に泥を塗るだけなのに。いや全然入ってない、絶対入ってない。もうビデオで見る、俺ね分かるんだよ。親指だろうが小指だろうがどの指だろうが目に入る時の感触っていうのはこういう感じで中入るんですよ。こうやってグニってこの眼球の質っていうんですか、なんとも言えないシリコンのボールのスーパーボールのような硬さなんですよ。スーパーボールのと柔らかくしたような、それ一回もなかったし、ビデオでスローで見てもらえば分かりますよ。あいつは多分俺の焦点がこの部分が目に入って多分目が見えなくなって、それだと思いますよ。